かいませんか？トリックオアトリート。もう暗くなりそうだから出たでもいいかしら。ちょっとね魔法にかけられた君のお菓子から食べちゃうぞ。ほらほら早く来て。待ってよ。ほら行くよ。きっともう霧が濃くなるからみんな集まるかな。じっと待って甘いもの我慢した